こんにちは、アンナスです。今日はちょっと変わった3COINS で買ったくまちゃんになんかね、服がすごい簡単な作りになってたんで、これちょっと脱がせて刺繍するか同じものを作って服着せるかちょっとまだ迷ってるんですけど、なんかちょっとアレンジしてみようかなと思います。それでは手元の方にどうぞ。はい、ではこのクマのキーホルダー 3COINS なんですけど600円のやつですね。でちょっとこの金具が作る時邪魔なので置いといて、でこのクマちゃんの服に刺繍をしようと思います。でこれに直接刺すよりも布で新しいのこれでこう型紙取って型を取ってでここに刺繍してで最後作ってっていう風にしようかなと思います。でこれ別になんか人参持ってますけど普通のクマちゃんなんですが、ちょっとパン屋さんに変身させようと思います。なのでアンナスの美味しい刺繍カフェ&スイーツの方の中のこれです。ベーカリー。でもちょっとね、ベーカリーまで入らなかったらやっぱ服が小さいので、ここのパンの部分だけを縮小コピー 86% 縮小してコピーします。これね、実物大じゃないので、実物はもうちょっと大きいんですね。図案のページ見てもらうとわかると思うんですけど、なのでそれちょっと縮小して 86% ぐらいの縮小でやっていこうと思います。刺繍枠をはめなければいけないんで全然余裕でしたね。これぐらいでいいかな。なんかざっくりでいいので、このペンはお水で消せるのでこんな感じで。すごい簡単な作りですね。でここに図案を写します。で久しぶりのチャコピーです。でこれもうちょっと使ってしまってるんですけど、切ってあるんですね。本当はこの倍ぐらいあったんですけど、結構切り刻んで使っているのでちっちゃく切ったやつ、もうこれぐらいのサイズで十分ですね。これで図案を写していこうと思います。では図案を写します。まずチャコペーパーはめくると中にインクがついているんで、インクの方を下にしてセットします。でこの図案を上に乗せます。ただね、ちょっと図案の位置をしっかり決めなきゃいけないので、図案を半分に折ります。でこの服もこの辺かな。だいたいでいいんで、真ん中を決めておきますね。はい、中心が決まったら中心と中心を重ねて、で待ち針で2箇所留めます。でこれでさっきのチャコペーパーのインクの方を下にして、でトレーサーの細い方でなぞります。で写せたらちょっと写ってるか確認して大丈夫ですね。確認してから待ち針を外してください。でこんな感じで写ってます。
じゃあこれに枠をはめます。枠は緩めてから枠を外して布を間に挟んで刺繍したいところが中心になるようにセットします。それでまたしっかりネジを締めて、でこれで刺していきます。今日はなんかパン屋さんっぽく白と青一色で刺していこうと思います。で本には3本取りって書いてあるんで縮小はしたんですけど3本取りで刺していこうと思います。でもう玉留めで始めます。もう玉留めなのでもうこのまま始めます。もうどこから始めてもいいです。このフランスパンのところから始めようと思います。アウトラインステッチですね。1目作ります。でちょっと先に出して最初に作ったステッチのとこギュッと押して糸を割らないで糸の下に刺します。そうすると1つ目がちょっと曲がってくれるのでまたちょっと先に出してこの2つ目のステッチをギュッと押してこのパンのカーブの部分を表現するために結構押しましたね。で次はそんなに押さなくてもいいかな。で角度カーブがすごいきつい時はちょっと細かくそのステッチの幅を短くして刺していくといいです。なので直線の時はね多少長くても大丈夫ですけどこういう今やってるカーブのとことかは本当に細かくやっていかないとカクカクしてしまいます。でこんな感じでできるだけ一筆書きになるようにこう端から端までやりつつで糸を終わらせる時は後で説明します。とりあえずこの切りのいいとこまでやります。はい、ここまでできたらこれで最後の1目っていうところになりますね。そうするとこれでこうやりますね。最後ちょっと今分かりづらいですけど糸浮くんですよね。次の針で最初に作った刺繍糸をギュッと押して丸くするっていうのを繰り返しているのでなので最後ちょっと浮いてしまうので同じ穴から出してちょっとなじませるだけの半分サイズのステッチを入れてなじませます。でこのカーブというか丸を作っていきます。で今ここで終わったからもう糸続きでここでいいと思います。ただこの頂点から始めるとちょっとやりづらいんでまっすぐのところからこれぐらい近ければ1回ずつ切らなくてもいいんですけどすごい離れてる時は1回ずつ例えばここで終わらせて次こっちをやりたいってビューンって糸がこう渡ってしまうと特に今日は布が白いので裏に渡り糸ができてしまうと良くないので、こんな感じで1回ずつ渡り糸ができないように、1回ずつ切ってください。じゃあこれできるところまでまだ糸いっぱいあるんでもうちょっとやっていこうと思います。はい、ここまでできたんですけどちょっと刺繍糸がもうなくなってしまったんでこういう時は裏の糸をぐちゃぐちゃってこういっぱい拾って、2、3回たくさん拾っておくとこれで絡まって止まっているのでギリギリで切って大丈夫です。で新しい糸を出したら玉留めで始めてもいいんですけど裏に絡めて始めてもいいです。結構玉留め苦手なので私は
絡められるものは何でも絡めるタイプです。これで最後と一緒なんですけど、裏に絡めて2回絡めるとよく絡まってます。でここね、布の色が濃い時はいいんですけど、薄い時はギリギリで切っといた方がいいです。白とかだと絶対表に透けるんで、ちょっと手間ですけど切っておいてください。でまた続きをやっていきます。はい、ではできたので枠を外して、でこの、ハサミこっちですね、ちょっと大きめに切ります。でこれで、ちゃんとアイロンしてもいいですけど、こんな感じで折り返します。折り目をつけて、なんかもうちょっと縫い代をもうちょっと短くした方がいいですね。で裁縫上手で、ない方は木工用ボンドでもいいと思います。裁縫上手だとミシンなくても OK みたいなやつなんですけど、一緒ですね、ボンドでも。だいぶ使い込んでてだいぶなくなってきてます。これでちょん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 とつけて、工作みたいな感じで作ってください。なんかミシン持ってるんですけども全然出してないんで、どこにあるか、あったとしても使い方がもうわかんない、錆びてるかもしれないぐらいのレベルなんで、これで別にお洋服これ切るわけじゃないから、もうボンドでいいです。でここの角とかはもうちょっとしっかりボンドをつけて内側に折り返しといてください。でチャコペンはお水で消せるんですけど、今ちょうど消しペンがあるんで消しペンで裁縫上手の場合はこれ後でアイロンかけると結構固定されていい感じになるんですけどね。こんな感じです。後でアイロンかけようかな。とりあえずこのチャコペンだけ消しておいて、ではここの図案も中も消しといてください。これでこういう形のができたので、この紐ですね、紐買ってきてもいいんですけど、刺繍をいっぱいされる方は多分白の刺繍糸持ってると思うんで、もうこれで作っちゃいます。6本取りを3本出して三つ編みにします。ちょっとね3865にしました。DMC の100番だとすごい真っ白になっちゃうんで、ちょっとこうきなりっぽいやつを
用意します。で、この三つ編みなので、端っこを玉留めして、でマスキングテープで貼っておいて、でこの細かいんですけど、なんか太くしようと思ったら6本用意して2本ずつでまとめてやってもいいですね。ちょっと細いかな。でも長さこんなにいらないから、この65センチをさらにこの半分サイズでいいんで、これでやっちゃいます。これで2本2本に分けて、で三つ編みですね。三つ編みは全員できると私は思い込んでいたんですが、意外とできない人もなんとなくずっと髪の毛短かったとか、男性の方とか、意外と三つ編みを通ってこないでも生きてこられた方は、ちょっと三つ編みこういう感じです。右左右左説明する気なしって感じです。でギリギリまでやってください。一応これで玉留めしておこうかな。多分どっかで真ん中で切ると思うんですけど。で多分こんなにいらないんで、これぐらい、これで合わせてこんなもんですね。これはもう刺繍糸で縫っちゃった方がいいかもしれない。一応2本取り、何本取りでもいいです。縫い糸でやってもらってもいいんで。でボンドでも一応留めとこうかな。でこの結び目ちょっと切っておいて、ギリギリで。でここの角にこんな感じで縫い付けます。これで長さ見て、これぐらいかな。じゃあここで玉留めをして、三つ編みがほぐれてしまうっていうか外れてきてしまうので、一回ちょっと玉留めしてから縫い付けた方がいいですね。これで縫い付けて、で反対側も同じように作っていきます。はい、ではできたので着せてみようと思います。かわいいかわいいですね。自画自賛です。でこの人参はちょっとごめんなさい、もうすごいピッて取れましたね。でちょっと私のあれで申し訳ないんですけど、このアイロンで接着できるワッペンが出てるんですね。学研ステーフルから出てるワッペンがあるんですけど、そこにちょうどパンがあるので、他にもいろいろスイーツとか、6種類全部で6種類出てるんですが、ちょうどいいのがあったんでこれパンをシールになってるから、なんだっけ、
ほぼ日手帳とかなんかああいうのいろいろ書くのが好きな人はこれを手帳に貼ってもいいですよみたいな感じで普通にシールになっているんで、もうこのまま貼っちゃいます。ペタッと。でクマに貼る場合心配な方はこれもう紅葉ボンドとかそういうものでちょっとこう貼ってもらってもいいと思います。まあ裏はねこんな感じでかわいい。あと帽子があるとさらにパン屋さんっぽいんですけど、ちょっとあんまりうまくできる気がしないので、とりあえずこれで、あとなんかちっちゃいカゴとか持たせたいですね。もうこういう着せ替えやりだすと無限にいろんなグッズを作りたくなるんですけど、まあ私はとりあえずこれで終わりにします。で皆さんはもう本当に夢を広げていただいていろいろねやってもらうといいかなと思います。ちょっと値札外してこれを戻しましょう。かわいい。これがカバンについているとかわいいですね。ってことで出来上がりです。以上です。はい、ではちょっとおまけ的な感じになるんですけど、ちょっとバンダナを作ってみようと思います。12センチぐらいかなの三角を、ここダメだった12センチぐらいで三角を折ります。ここちょっとね切っときます。ここですね。もう手アイロンで。で、三角形に切ります。なんだっけこれ、二等辺三角形って言うんでしたっけ。そしてちょっと上2センチぐらいを2センチなのかな。1.8 まあ2センチぐらいですね。で折り返してで結びます。でこうやってほつれてきたら取ってもらうか、あと気になる方はほつれ止め液とかやってもらうといいです。まあぬいぐるみなんでちょっと苦しいみたいなちょっとギューッと最初締めてもらって後で調整してください。とりあえずまあちょっとしっかりめに締めておいて、でもなんか首が細すぎても変なんでちょっと緩めておいて、でまあこっちが前だとちょっとね結び目が前だとちょっとなんか寂しいんで、このなんかバンダナって感じのこのひらひらの方をちょっと斜めにして、この結び目もちょっと向きとか調整して、よいしょ、こんな感じで可愛いですね。ちょっと水色コーデにしてみました。こんなパン屋さんの制服とかあったらいいなってことで出来上がりです。以上です。いかがでしたか？チャンネル登録といいねボタン、あと会員制のサイト毎月の刺繍っていうのを、私がやってるんですけど、そこも良ければぜひ、毎月1つ新しい図案をアップして、で、毎週限定ライブもやったり抽選会して私の作品プレゼントしたりみたいな、なんかいろいろワイワイやってる、サークルみたいなのがあるんですけど、もしよければそちらも図案たくさんあるんで過去のも全部ダウンロードできるんで、よかったら見に来てください。
あとここで教室やったりとか、この1階でお店やったりとか、結構いろいろやってますので、よければ遊びに来てください。それではさようなら。